おもちゃ王国があるんですよね、浜野市おもちゃ王国で。その前にでもあの経営のねがうまくいかなくてその廃業したとですね。このマスコットキャラクターが、あ、まえちゃん、お疲れ、何してんの、何してんのって感じじゃねえわ。今日何してたの、なんかあの観光アテンドモニターツアーって、このスナックが多い飲み屋街パブカラオケしてすごいレトロ感。おお、これ病院だったんですね、三宅病院って書いてある。レトロな感じの、というわけで今日は、もうこのねモニュメント見たらどこか分かると思うんですけど、今日は宇野に来てます。もともとはその港町、まあ、今でも港町ですけど、直にね行く場合このね港を使って、高松香川に、行ってたんですけど、最近ではね宇高国道フェリーとか廃止されて、高松にね行けなくなったんですよね。で昔はね東京からとか大阪とかその列車がねこの宇野駅に着いて、そこから高松香川に行くっていう感じだったんですけど、もう今では、何もなく、ただその唯一の、ここに来る理由というのが瀬戸内芸術祭に行く際、直島とかね、小豆島ですかね、なんかそういうところに行く場合はここを使ってっていうことになってるんですけど、はい。というわけで今日はねちょっと宇野を中心に、見ていこうかなと思います。はい。というわけでね、ここがね去年かな休止になった、四国フェリー高松行き乗り場なんですけど、まだねなんかフェリーが止まったままでですね、ちょっと行ってみましょうかね。おそらくもうこのまま置いたままで、まだ何かあった時には動く感じなんですかね。この運行休止というのはおそらくまた いつか、必要になった時にやるということで、またこれ置いてると思うんですよね。はい。はい、これがね、おおよそなこの、マップみたいなんですけど。探せばね、いろいろと、ちょっと面白い居酒屋さんとかでしょうね。まあ、今日はね、特に何も考えずにここをね、ブラブラしようかなと、ちょっと行ってみようかな。早速ね、ちょっとレトロ感のある、たこ焼き8個250円、12個で350円と、大変お得なね、たこ焼き屋さんがあるんですけど、でこれもまたレトロな感じの、100円とめちゃめちゃ安いようになってるんですけど、これも多分ね使えないと思うんですけど、使えるのかな、かなり劣化してます。時代のものなんですかね。
おお、これ病院だったんですね。三宅病院って書いてます。病院だったんですけど今はやってないということで。すごいな、結構古い家が。でも住んでる気配はないですね。もともとは散髪屋さんだったのかな。すごいな。ちょっと気になったんですけど、あの上にあのちょっとお城じゃないですけどありますね、お家が。あの上にも寺ではなさそうな感じです。鮮魚店今は多分やってないのかな。結構ね、港町としての、栄えた雰囲気がすごいするんですよね。これが酒屋さん。散髪屋さんと思うんですけど、ね、こういう感じで、ちょっと見にくいですけど、すごいなこれ。この辺、ここが、このスナックが多い飲み屋街ってんのかどうかちょっと分かんないですけど、あ、でも扉開いてんでやってますね、これ。ハブカラオケスナック、すごいレトロ感。5時からやってですね、ちょっとお酒飲みたいですけど、今日はちょっと車なんでやめときましょうかね。もう先に行けば宇野駅があるということで、ちょっとね、多摩の市内から離れてるんですけど、宮山公園の方に来てます。でここをね、近くに、まあ近くっていうかだいぶ遠いか、おもちゃ王国があるんですよね、玉野市おもちゃ王国で。その前に王子ファンシーランドがあったんですよね。でもあの経営のねがうまくいかなくて、その廃業したと。なんでもね、この辺にその廃業した王子ファンシーランドのマスコットキャラがまだ眠ってるということで、ちょっとそれも紹介していこうかなと思います。この辺にあるっていうね話を聞いたんですけど、眠ってるらしいですですね。このマスコットキャラクターが分配処理産業廃棄物の中間処分場と。あそこにも眠ってますね。いろいろあるんですけど、まあその当時ね、瀬戸内芸術祭とかなかった時は、玉野市ってのはやっぱこういう王子ファンシーランド、テーマパークが強かったんですけどね、もう今となってはという部分もあるんですけど、もうこんなところにまだ眠ってるとは。
というわけで宇野駅に来ました。ちょっとね、宇野駅にこれからちょっと行ってみようと思います。あ、まえちゃん、お疲れ。何してんの？何してんの？何じゃねえわ。あ、今日ここいないんだ。ここじゃないの。あ、いつもどこいんの？事務所の中に。事務所ってどこ？マスターちゃん。今日何してたの？なんか観光アテンド？そう、旅行商品のモニターツアーの。モニターツアーって？まあ、ちょっと新しい商品を作ってて。商品？それの観光のその観光の商品っていうのはなんか。一泊二日で。あ。どっか行ったりする。あ、あーなるほど。今日行ったの。直島行ってたんだ。そう。あ、中とかないの？なんかそこのなんか地図みたいな。ないよね。うちのね、会社でやってるプライベートのヨット。なんか他はやっぱ大体どっか行ったりするやつだよね、船で。まあ海だから。海のアクティビティ。時間ない。42分。どこまで行くの？家に帰る。家ってどこだったっけ？あ、そうなんだ。潜ってあげてもいいけど。車で来てる。あ、マジで乗る？めっちゃ大変。めっちゃ嬉しい。いいよ、それだったら。いいよ。別にない。お酒もでも大丈夫ですよ。家で買って飲むやつ見よ。お疲れ。普通にジュースに行きますけど。はい、はい、ですよ。はい。晩ご飯大丈夫ですか？晩ご飯ね、どうしましょう。お疲れのようなので出しますんで。お疲れ様でした。お疲れ様です。これからプリンセスマヤを家まで送ると。結構意外と家近いみたいなね。はい、というわけでウノね、マヤちゃんはウノの観光協会にお勤めになって。いや、観光協会ではないけど、まあ。もともとは。あ、この胸についてる。そう。観光協会は1年前。は、いや、観光案内所。あ、そう、案内所ね。案内所、ちょっと、いろいろあるね。いろいろあるから。ああ、そうか、ごめんなさい、ちょっと。はい、ということで。まやちゃんは今、クルーズとかな、クルーズじゃないわ、船の。ああ、やってて。島とか、無人島キャンプとかを。うん、売ってます。はい、ちょっとまだどうやったらいいの？どうやったらいいの？それ分からない。あ、この胸についてるやつ。それぞれホームページもあるので。あ、ホームページどうやって調べる？クジラ島っていうキーワードと、あと瀬戸内ヨットチャーターっていうのを検索してもらったら。はい、分かりました。ありがとうございます。今度は夏バージョンです。はい、いいじゃん。結構焼けて色っぽくね。黒くなってます。はい、頑張ってください。アバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。